長田の裏切りで夫義朝を失った常盤御前、3人の子に義朝の面影を見ることだけが慰めでした。常緑樹を意味する名前の常盤御前の彰子には焚き火や落ち葉になぞらえられています。このような植物を用いた表現は随所に散りばめられています。父の別れの涙の暇、竹馬取って打ち乗り嘆きたもな母上様、おっつけそれがし平家追討の院宣を被り、まずこのごとく馬に乗り大軍を引率し、父の敵清盛を討ち取るは今のこと。源氏の大将今若が武者震いごらん総来へと岩の表を二三遍乗り回して立ちたまえば、音若小弓に小屋をはげ、赤き絹を下元にかけ、あれこそ平家天さじとよっぴてひょうと放ち、嬉しや平家をいとめしと勇みたまえば、牛若は母の膝より這い降りて、かの赤絹をずんずんに引き裂き食い裂き、兄弟三人は打ち喜び、平家の赤旗打ち取ったり、勝ち時あげよえいえいおうと手をたたいてぞわらわるる。この人々の双葉よりどうなることこそ断りなれ、成人の後64種をなびかせ、源氏の光を輝かせし、右大将頼朝鎌の患者乗りより、黒髯義経とはこの兄弟のおい先なり、時は夢とも湧きたまえず、の恐ろしや壁に耳ゆんでも目でも平家方、源氏の一家は皆滅び、あるにかいなき世の
中にもしも平家漏れ聞こえいかなる辛さかかさぬべき今日よりさよの悪させばこれ詰め詰めするぞと態度だって牛若をかき抱き今若も音若も今日は何とて手習いせぬ今だ手をあげざるかはやはや寺へとのたまえばあっと答えてしようしようと編み笠歌舞伎手を取り交わし入れたも後ろ姿を時は午前は見送りていたわしのありさまやこの殿のましまして世が世ならば友人よ馬よこしよというべきに一木をだに連れさせるあれが源氏の僧侶の慣れの果てかと計りにて不死沈みてぞ嘆かるしかるところへ長田親子大勢引き串どっと入りそれこそ時は余すなと牛若者ともひったする時は午前は声を上げ長田とは己がことか衆を殺し向こう打つ日学非道の罪人よ汝は鬼畜か仏石かわらわは命をしからず子供を助けさせようや一つはその身の祈祷像と前後角に泣きたも長田打ち笑いもっとも帝より妻子は有面との仰せなれども清盛公より根羽を枯らせよとの御意を被るさあ今若音若をいたせさなくば命を取るぞというおお己が心に引き当ててさもしくもゆたりかな自らも牛若も殺さば殺せ今若や音若が行方は言わずと叫ばるれど聞き入れもせず絡めゆく神や仏も泣きよかと浅ましくこそ見えにけれ浪人藤九郎森永はかつての主の秘宝を聞いて上京しますが御前に居合わせた家臣渋谷本能丸と言い争いになります。赤川の出久は深瀬の出久回しのスターです。物語上の主人公よりも注目を浴びる存在です。浄瑠璃は相手を誹謗中傷する言葉にあふれていますが小気味よいご七調を刻んでいます。侮辱や不遜な表現を含みながらも冷々に聴かせるラップ音楽に相通じるのではないでしょうか。俺はさておきここに引きの藤九郎森永とて源氏十代の有志なりしが三ぬる方言の戦に父を打たせ幼少より流浪して報国にさすらいしが
は強く背高く今年すでに19歳源氏滅びぬと聞くよりも病気についで都に乗り七条須坂義朝の御墓の子に参らるこう見れば我が土地杯なる若者の滴ればかまに立ち入って網笠傾け森長をじろりじろりと守りる森長不思議とよく見れば古の寺友達義朝の膝元さらず渋谷の金の丸幼顔疑いなしキャツは義朝の5歳後まで御友と聞きけるが長田を打たずして逃げきたる卑怯者言葉をかくるも無役なりと見ぬ顔して御墓に花立て祭り水たむけ生きたる人に言うごとく口惜しき御ありさまや人らしき侍がせめて一人御ともせば各闇闇とはなりたまわじ今のとかやいうかすでっち臆病者の腰抜けの人でなしと知りたまわず頼みに召し連れたもうゆえ不覚のご歳後ぜひもなしと堪忍ならぬあてごとし尻身に睨む眼より涙を流し申しける金の丸むっとせしがさらぬ手にて公芸を捧げ言葉に向かって口惜しの御ありさまやそれがしが諌めをご承認なくお定に心を許したまいあえなく打たれたまいしよな当座に腹切ってメイドの御友と存んでしかどもいやいやしわやすしながらえて今一度源氏の身をと翻しご知辱をすすがんと過去の手にはそうらえども若君たきはご容赦ご家人どもはちり人になりあるかいもなき大黒森長というスレッチ浪人して魂下り口先の高原ばかりにて臆病者の大腰抜け何の役にも立ち申さず源氏のご運のつかなさよと同じく尻目にねめつけ言葉を荒らし申しけり森永またお墓に向かい石塔に耳なく外場者言わねばとてぬかぬたちの巧妙腕なしの振りずんばい草の陰にてさこそおかしくおぼされん塩やすしと申せども命を捨てるほどならばお定めに羽はあらじうつに打たれぬことやある去りながらよしと思えば恨みもある龍馬に劣りたる人外とおぼしめせ本意はそれがしとげ申さん未来の猛襲晴れたまえああ南無阿弥陀仏と言いければ今度またお墓に向かい卵の中にもすもりあらばもっと
ともかなもっともかな親兄弟のつわものに似たる方なき損はずれそれほど心こうならば三ずる戦に今の口ほどなど巧妙はせざりしよう戦といえば逃げ足早くいさかいすぎての棒ちぎりに後の高原原の川逃げ吠えの犬侍臆病とど笑いける森永今はこらえかね犬侍とはたがことぞこんの聞きもあえずまだ最前よりその方が人外とはたがことぞおお渋谷の金能がことよおお犬侍とは五分森永がことよ森永原にすれかね侍を捕らえて犬侍とはいかに今一言言うてみると勝ちに手をかけいければいや侍とは人がまし無役の太刀を抜かんより犬に匂うた大触れというやいさおのれ侍ならばなど衆の敵お沙汰は打たぬ五分つぶしのシャバふさげ生を大事に思わずば己とここで死ぬべきに命が二つ欲しいなおお我も源氏の恩末を貢ぐもののあるならば五分とここで死ぬべきに命がもう一つ欲しいないやせがれめ見事我と死ぬべきだおお死ねかねようかや打ちかねようか誰をうぬめを打ちたいな切りたいな胸うさよ口をしやと両方力むいやいごし滝のつかも砕けよと握りぎしに身を震わし互いの心を探り合い両眼に血筋を張り青ならして睨み合う犠牲のほどと頼もしき森永からからと笑い愛がいなきうるたえものと死してきなし名城のお墓を腰抜けどもに栄光させもったいなしというままに一条有用の高言葉夫でいでければ今後続いて飛びかかり君の印は渡さじとしっかと取って引き止まる日本中とつわもの奴隷に選ばれて当時からと何嬉しい遠くろ森永片方の怒りをなせば源平のその中に合力の聞こえある渋谷の本の正俊獅子王の力をいだしえいやいやとねじ合えば腕骨膝骨腰の骨つがいつがいはからくれないしばして節上がり額の筋はすね下りすねの筋は高名上り550の力くぐ球場の藤かずら松を絡んで苔むせる岩尾においしごとくにて二人踏んだる足のもと口五六寸くぼみりゆんでもじりめでち
ば四方八寸の隠そうとば中よりふっとねじ切って小躍りしてパッとの木そうになんでたったるは人間はだと見えなりけりしばし言葉も中にしが一度に涙ハラハラと流しおっと頼もししこの丸神帝は現れたり嬉しいし嬉しいし疑いなし悔しさよ許してくれよと言いければそちが心も見届けたり頼もしき頼もしき最善の雑言も忠節のあまり許せ許せこの上は心合わせ平家を滅ぼしこの殿の鬱憤を休めも参加思えば拙き源氏のご運口惜しくは思わぬか無念には思わずや口惜しや無念やと外場投げ捨てずっとより袖と袖とにすがれつき惹かれる看板ぜ引き換えて悲嘆の涙はせきあえぬ誠の姿ぞ哀れな島の財布が手にかかるちょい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 もう一つおまけにちょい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 ありがとうございました。